申し込む。ブログでの喫煙批判がネットで物議、山田邦子モンスター敬遠者に。タレントの山田邦子のブログが物議を醸している。ノーモアー受動喫煙涙ダッシュ、僕たち私たちの未来に涙ダッシュプロジェクトの共同主催者を務め、受動喫煙防止に取り組んでいる山田。父がんを克服した過去や以前の喫煙経験から、タバコの煙について向き合ってみようと思ったと言い、昨年行われたプロジェクトの記者会見では、芸能界の8割方が喫煙しているという自身の見解を述べ、キムタクはタバコを吸いすぎ、坂上忍君もタクヤが匂いと名指しで批判し、話題となっていた。2020年の東京オリンピックに向けて禁煙、分煙のムードが高まる中、山田は今月14日にお店を選ぶようになりましたというタイトルでブログを更新。テレビで偉そうなこと言ってる芸能人もなんと喫煙者が多いことかと嘆きつつ、飲食店や会議室、打ち合わせ室などで喫煙する芸能人が多いことを明かした。山田は喫煙者に対して、以前は自宅でたっぷり吸ってから来ればいいのに、何で私の前で吸うんだろう、私に死んでほしいんだな、てんてんてん、ひどいなぁ、てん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 という印象を持っていたという。しかし喫煙者の中にはニコチン依存症になっている人もおり、禁煙外来に通っている人も増えていることを知ったという。そういう人に対しては応援したいです。頑張ってとエールを送った。また2020年の東京オリンピック・パラリンピックを前に、受動喫煙防止強化策を本気でやらなければと改めて決意を述べ、喫煙専用室は別として、集会場、飲食店、事務所、鉄道などは屋内、車内を禁煙にするべきという持論を展開。原則禁煙のチェーン店は増えているとしつつも、小さなお店などは禁煙に気を配っていないといい、ここんところ調子悪くてやっと元気になってきて、また酒場行くようになったらすごく感じたんだよね、ふざけんなって、もういい加減嫌だよと自身の経験から改めて喫煙者を批判していた。しかしこの投稿に対し、山田のブログのコメント欄には称賛の声が上がっているものの、ネット上からはこれはちょっと配慮に欠ける、もう少し言い方あるでしょ、言いたいことはよくわかるけど言い方が悪い、芸能人公人として全くわかっていない発言。公開コメントは製造者関係も見てるんですよといった批判の声が相次いでいる。受動喫煙が身体に悪いことは確かだが、ブログでの呼びかけの仕方が悪いと反発を生んでしまうこともある。この呼びかけが逆効果にならなければいいのだが、ダッシュダッシュ。